そういうものが上がっておる工場が当社の松山工場であります。そこから約800メーターぐらい直線で、バラ公園の北側のところに本社がございます。では始めさせていただきますが、大変若い皆さんですね、目の前にしますと40年ぐらい前になりましょうかね、昔を思い出すような気がいたしておりますが、先ほどの出席を取られる風景なんか見ますと、覚醒の感といいましょうかね、我々の頃にはカードで出席を確認をするとかですね、まだもっとたくさん集まる教室では大変ができるような、一般教養のところではそういうようなものもありましたけれども、これになりますとなかなかそういうごまかしは効かなくなりましたね。まあそういうエレクトロニクス関係の仕事を当社はやってまいっておりますが、今日産業創生実習演習というような一環でお話をさせていただくということになっておるようなんですが、学生さんにお話をしたこともありませんし、皆さん方がどんなことに興味があるのかということもよく分かりませんので、まあ一方的なお話になろうかと思いますが、私が当社で携わってきたこと、あるいはたまたまですね、ちょうど5年前になりますが、温故送新というこういう書籍を当社で初めてこんなものを作りました。これは60周年を迎えた当社が、もう若い社員の皆さんが当社の生い立ちですとか、当地のお客さん、部分的には分かっている営業の人なんかは自分のお客さんのところはよく分かっているんですが、担当していないようなところについてはよく分かってないとか、あるいは歴史が、当社の歴史そのものがよく分かってないとかいうようなことで、どうやって皆さんに伝えていくか、今後そういうことを引き継いでいくかということで、こういうものを作りました。こちらの図書館にも寄贈をさせていただいておりますが、まだいくらか余裕がございますので、ご希望がありましたら皆さんにもお渡しいくらかはできようかと思います。合わせて昨年の末に福山の琴につきまして、こういう冊子も作りました。これも図書館に寄贈させていただいております。こちらは全体を、福山、戦後の福山を全体をというようなことを、我々の仕事を通して戦後の産業の変遷のようなことを扱っております。でこちらは福山琴というのが全国の生産量の7割を福山で作っておるんですが、あまりそういうことが知られていないような面もありまして、この素晴らしい伝統産業、あるいはもう知る人ぞ知るのような状況にもあるということで、いくらかでも多くの皆さんに知っていただけるような、そういうことになればということで、こういうものも作りました。それでは早速始めていきたいと思いますが、90分の時間ということで、どのような時間配分をすればいいのか、なかなか90分というのが身についておりませんので、うまくいくかどうか分かりませんが、こういうことをこれからお話をさせてもらおうと思います。会社の概要、当社を振り返りまして、重要な出来事、これがまあ今日を、当社をこういうふうに成長発展もさせてくれたんではないか、
そんな2点、3点になったかな、お話をしたいと思います。そして、戦後当社が昭和23年、1948年に設立創業しておりますが、そこ以降でですね、この地元に大変大きな影響を与えた出来事といいましょうか、そういうことを2つほど取り上げてお話をしたいと思います。そのことが今日の福山をこのように大きな都市にしていったというような、こういうこともあろうかと思い、このことをお話をしたいと思います。そして最後がですね、恩子送信と書いておりますが、まあこういったようなことを、古きを訪ねて新しきを知るということがありますけれども、そういったことをからより、これからを新しきを作っていく、これからを作り上げていく、特に皆さんのような若い学生さんのような方々に、そういうことをぜひやっていただける参考になるような話になるかどうか分かりませんが、そんなことをお話をし、質疑応答ができるような、そういうことが時間配分でいけばと思います。さて、それでは先ほど言いました、これが、車掌、このマークが当社の車掌でありまして、こちらからご覧いただくと、そのマークが緑道公園の方向に看板が上がったところでご覧いただけると思いますが、当社はですね、株式会社栄光社という名称でありますが、この栄光社という名前を創業者、私の父親でありますが、思いを込めて作ったんだということで、こんなふうに言っておりました。工業が繁栄をする、そういうことにいささかなりともお役に立てるような会社に、この会社をしていきたい、そんな思いで、もう一人、池田義雄さんという方と、私の親父唐川忠氏が呉の海軍工廠におりまして、まあそれぞれ技術を身につけて地元に帰ってきて、まあこれからを思いですね、福山城で焼け野ヶ原となった福山を目の前にしながら、将来を語り合った中から、2人がそういう技術をもとに会社を起こし、福山でやっていこうというようなことになって、こういう名称で始めたと聞いております。現在南町に本社がございます。そして先ほど来申し上げております松浜町に工場がございます。それから出先としては、三原、東広島、岡山、松江と支店営業所を設けて営業活動をやってまいっております。設立創業は1948年、昭和23年の5月17日と定めております。現在資本金は9800万でございます。従業員数は248名、正社員がこれぐらいでございます。直近の売上はちょうど3月が決算期でありますが、87億4300万でありました。経常利益は2200万、リーマンショックが起こります前の戦後の最長の景気回復期には138億の売り上げを行い、経常利益 4億8500万という
利益も上げたことがありましたけれども、残念ながらその後リーマンショック、そして直近の中国との尖閣諸島を巡ります間がちょっとギクシャクしてきまして、リーマンショック後非常に大きな落ち込みをいたしたんですが、中国特需ともいえる中国への輸出が大変貢献をして回復軌道に乗るかというような時でありましたが、残念ながら今は大変厳しい、この地元は特に輸出産業で成り立ってきたようなところでありますので、そういう意味では大変厳しい状況が今続いておるというのが、当社というよりも当社はまあ FA 関係を中心に仕事をやっておりますけれども、そういうお客様、この地域の産業もそういうような状況とも言えようかと思います。遠隔は1948年に南本通り商店街がありますあの中で創業をいたしております。その時にはもうお一方3名で始めたというように父は言っておりましたが、もう1名の方は1年足らずでサラリーマンになられて、以降ほとんど当社の私の親父と池田義雄さんとでやってまいりました。先ほど申しましたように2人が技術屋ということで、電気機材の販売ということを始めたのが創業ということになります。そして東京オリンピックが開催されました1964年に、これは後ほどお話をいたします三菱重工さんとの取引の関係から本格的に制御盤、制御装置というものを生産をしていく必要が出てまいりまして、現在の場所に本社そして工場を建設をして移ってまいりました。当時はですね、2号線から南に行くということはですね、大変な田舎へ引っ越しをしていくというような感じがあったそうであります。とても今はですね想像ができませんけれども、池田さんご夫妻はですね、その移ってくる前はそこにも住宅兼用でありましたので住んでおられまして、隣に私よりちょっと1、2歳若い方、大風呂という風呂屋があったんですが、そこの関係とかですね、その地域は当然商店街のすぐそばですので、大変生活するのに便利のいいところで、南町に来ますと当時はですねまだ舗装がされておるわけではない農家の藁屋が立っておったようなそういう場所に移ってまいりましたので、当時3階建ての建物を建てましたら、なんか高層ビルと言ってもいいぐらいにですね大変大きなビルができたようなそういう印象をよく私も覚えておりますが、大きく移り変わってまいりました。そして1978年、まだまだ皆さんはご存知ないかと思いますが、石油ショックが起きた年であります。この時にちょうどこちら先ほど言っております松浜に移って全面移転を、工場が本社の場所ではとても拡大ができないということで移ってまいりました。そして
本格的に制御盤の特に印刷機械の制御盤、工作機械等々産業機械の制御盤を作り、また抑圧装置を製作を本格的に始めてまいりました。そして1985年に拡大を工場の拡大をやりました。どういうわけか工場を大きくすると不況が来るというようなことが起こりまして、オイルショック、これはその年の10月ですが、建設途中にそういう状況が起こりました。お父さんとかお母さん、あるいはおじいさんおばあさんになるかも分かりませんが、聞いてみられるとトイレットペーパーがなくなったというようなね、信じられないような大騒ぎが起こったのがこの時であります。そして、昭和60年1985年は円高不況が起こりました。当社も工場をさらに拡大をしたところでそういうことが起こりました。しかしまあ幸いにもすぐ元の状況に戻っていくようなことになってまいりまして、会社が危急存亡の状況に陥ることなくですね、今日に至ることができました。21世紀に入りました2001年に ISO9001 品質の認証を取得をいたしました。そして2005年、平成17年に松浜の工場をまた現在のように新しい建物をさらに倍の大きさにいたしました。この頃がちょうど戦後最長の景気回復期という言われた時でありまして、これは私の自慢になるわけではないんですが、工場を倍増したことによって特に工場の制御盤、抑圧装置、こういうことへお客さんの要望にうまく応えていけるような体制が整い、まあここで大きく工場も飛躍し、当社も大きく成長をさせていただきました。そして2008年に、創立60周年を迎えました。これも割と運よくですね、当社は7月に、先ほど申しました5月17日がちょうどバラ祭りの頃ですね、創立記念日になっておりますが、新年度早々ということもありましたので、7月の末に60周年の創立記念式典を行いました。で8月お盆にちょうどリーマンショックが起こって、世界同時不況というような状況に陥ったわけです。7月末に式典を行いましたので、まあ難なくと言いましょうか、同業のところあたりではですね、秋以降にそういったことを計画しておられた、特に上場企業の私の東京の親しい友人のところは中止をいたしまして、60周年の行事をやれないで来た、2代目としてはですね、大変残念な思いをその人はしておりました。そして今年が65周年を迎える年でありまして、先ほど申しましたように、なかなかこういう時はですね、景気絶好調という状況にはどうもないようでありまして、まあ外部には
やりませんけれども、社員だけ、社内だけでも賑やかな行事ができればと思っておったんですが、どうもこの調子ですと残念ながらそういうことはできそうにないかなというふうに今は思っておるところであります。そしてこれからが我々が代理販売業務、そして工場で生産をしておる。もう一つですね、ここに空調がこういうふうについておりますが、こういう空調のビジネスもやっております。大きくは3つの分野に分かれますが、この代理販売業務がウエイトが非常に大きい、まあ大半をここが占めておるような状況であります。数多くの仕入れ先メーカーの豊富な商品、新技術の中からお客様に最適なご提案ができるような、そういう営業活動をやっております。下にありますのは展示車で、さまざまな制御機器システムをお持ちをして、お客様の中で、会社の中で展示会をやらせていただいたりできるような、そういう展示車であります。ここからは個々の商品ですが、まあ、あまりこの辺は細かいことを言っても、我々の扱っておりますものはほとんど皆さんの目に触れることもないような機械の中に組み込まれておる、あるいは制御盤、操作盤というような箱の中に入って、せいぜい表にはボタンとかスイッチとか、いくらか最近はディスプレイで表示がそこに状況を表すようなものがついたものもありますけれども、まあほとんどのものが目に触れることがない。エレベーターのところへ行くと、押しボタンで押すと上か下かの表示、指示を与えるとそこに来て行きたいところを連れて行ってくれる、まあインターフェースがせいぜいそういうものですね。でその中でそういうことができるように仕組みができているんですが、そういうものを我々の工場でやっております。そういう制御を機器類、ここにはセンサー、各種センシングをするためのセンサー、それからモーター減速器、コントローラーといったような駆動系のものですね。そして速度は空気圧、重量物は油圧、よく皆さんショベルカーとかですね、建設現場で掘ったりしておるようなところ、あれは油圧装置でありますが、当社は工作機械によく使われております油圧装置、こういうものが得意でありますが、こういった抑圧の制御装置類、アッセンブルしてユニット、ここに出ておりますような、こういうものを工場で生産をいたします。それからロボットですとか、ここに横に大きなものが、機械がありますが、これはレーザー加工機、当社をご覧になった方は見られたと思いますが、板を必要な形に切っていくような、そういう機械装置であります。でこれは電子部品を、回路を形成をして作り上げられた基板ですが、それから配電機器類ですね。そしてこれはですね、販売部門が毎年毎年大変努力をして、お客様に先ほど申したようなお困りのことを解決をしていくご提案をさせていただいたり、そういうようなことをやって、これは三菱電機さんでのものでありますが、全国機器特約店タイアップセールというのが各年で行われておりますが、全国取引高第1位で感謝状を三菱電機さんからいただいたもので、こういう他にも各仕入れ先メーカーさんでこういうものも多くいただいてまいっております。それから工場につきましては、
設計から資材調達、製造までの一貫生産体制を当社の中に取っておりまして、お客様の多品種少量生産にお応えできるような体制で生産活動をやっております。ご興味がある方はまたおいでいただければご覧いただけると思います。先ほど申しました、こういう空気調和をやっていくエア機器等の分野の仕事であります。ご家庭のルームエアコンもございますので、また中国から PM2.5 とか飛んでまいりますから、空気清浄機がご利用でしたらご用命いただければ届きにまいります。続いてですね、これまでを振り返って、まさに振り返れば未来、しっかりと過去から学んで明日を作っていこうというような意味でこういうふうにいたしましたが、競争価格差ということと、オムロンさんの取引が仕入れ額では当社の中で一番多いんでありますが、ただ比率からいきますと全体の 15% ぐらいでありますが、仕入れ額は一番大きいオムロン、これは、ここでお話をさせていただきたいと思いますが、それなりの意味があってこういうふうになったんだろうと思います。そして、オフセットマイオ印刷機について、これは工場がここまで来れた、そういうのもこういうことが大きなきっかけになったんだろうと思っております。競争価格差というのはですね、まさにハサミを開いた時にちょうど上に行くもの、下に下がってくるものという、こういうことで、この当時ですね、中央公論の1950年9月号、昭和25年の9月号にこういうものが出ておったということを、中国銀行にまだお入りになって間もない若い行員の方が、当社の私の親父でありますが、銀行に伺った時にそのお話を聞かせていただいたということを私は父から聞きました。で、ここにですね、桜田武さんという方、それから、一橋大学の鶴重人さん、田辺先生なんかよくご存知かと思いますが、そして近藤康夫さん、工藤翔志郎さんと読むんでしょうかね、を4名の方が、日本産業構造の転換という座談会をおやりになっておられた、この記事がですね、中央公論に載っておった、このことからですね、競争価格差ということを親父に話していただいたようです。それはですね、昭和20年代当社は、池田さんとか私の親父なんかはですね、農村の電化を我々はやってきたんだというふうによく私たちにも言っておりました。それは今から思えば制御というようなものにはまだ程遠いような状況なんですが、全てが人力でやられてた時代にですね、例えば脱穀をするのを動力化するとかですね、そういったような電化をしていったりとかですね、あるいは、秋になりますと稲が実ってですね、収穫が行われる前頃に害虫がですね飛んでくる、イナゴというのも今はもう見かけることがなくなりましたけれども、そういったものが米を食い荒らしてしまうということで、
有蛾灯というものを夜つけてですね、そこで虫を駆除する、こういうようなことですとか、まあ当時は20年代はやっぱり一番まだまだ戦後復興が十分にできてない時代だったんだと思いますが、農業が非常に中心になっており、そういうところに対してですね、農業あるいは有蛾灯をはじめとしたこういうことを推進をしていったということで、農村の電化をやってきたんだというようなことを言っておりました。で、まあ、このことによって昭和30年以降の成長の礎のようなものもおそらく築かれてきておったんだろうと思います。まあ、そんな状況の中でですね、この教場価格差ということを教えていただいたそうであります。親父は私にこれを教えてくれた人は恩人なんだということをよく言っておりまして、もう最晩年にし私は一二度お会いをさせていただき、聞いておったことをこの方にお話ししましたら、いやそんなことは覚えてないよとおっしゃっておられました。もうお亡くなりになられましたが、中国銀行で常務までお勤めになられた北村弥三郎さんという方であります。神戸大学をご卒業になって中国銀行に入られて、親父はそろばんの下手な行員が入っておるとか言って、まあ銀行員はですね、大卒であろうとカウンターにですね出ていろいろそういうことをやらないといかん新入社員の時代があるんだそうですが、そこでまあ知り合ってこんなお話を伺い、このことがちょうどまあ農村電化をやっておる、このことだけを頭に入れておったらこれからダメなんだと、工業の社会に変わってくるちょうどその今クロスしているあのポイントのところに今我々はおるんだよということを教えていただいたという、そういうことで人生における大事な一言を与えてくれた人は恩人なんだということを親父から教えられました。桜田武さん、さっきちょっと言いましたこの方はですね、福山のご出身の方で、現在名誉市民で、福山の名誉市民であります。赤坂のご出身の方で、名経営者と謳われ財界巨頭と称された方であります。日清宝石の社長会長も務められミスター日経連と称された方であります。まあこういう方がここに出ておられたので、北村弥三郎さんがそんなことを引用されてこういう話をしていただけたのかも。このことは後々にもですね、この教場価格差のような考え方というのは当社がさらにまた成長発展していく大きなきっかけ、あるいは大事な判断をする大事なポイントを教えていただいたような、そんな思いが私はいたしております。そしてオムロンの創業者立石和馬さんに関してでありますが、これは個人立石和馬さん、そして会社を現在のオムロンであります。立石電機と最初は称しておりましたが、この会社を作られ、ご自分ではオートメパーツというどこにもなかったそういうジャンルを作られた方でありまして、我々にとりましては大変このオムロンという立石電機という存在は非常に大きな、当社がこういう発展をすることができたのもオムロンがあってのこ
ことというふうな思いを強くいたしております。非常に早く立石和馬さんはオートメーションということに関心を強く持たれたお一人であったようであります。ご本人から伺ったことでは、京都の経済人、こういう方々とそういうここに出しておりますオートメーションですとかサイバネティックスですとか自動化技術ということに大変興味を持たれて、これもですね、立石和馬さんに教えてくれた人がおるんですね。日本の能率学の草分けと言われております上野陽一郎さん、この上野先生を囲む勉強会で立石和馬さんはオートメーションという言葉に出会います。また西式健康法の創始者であります西克三さんからサイバネティックスということを教わって、こういうことに大変興味を持って勉強をされました。そしてアメリカへ京都の経済人でミッションを組んで何度もアメリカ視察をされたと、後々京都のある方から伺いましたけれども、立石和馬という人は手の中にマイクロスイッチを持って、そして宮城音屋、これ宮城電機というのが京都にありますが、宮城音屋という人はノーヒューズブレーカーを手の中に入れて帰ってきたというふうに言われておりますが、皆さんそういうものを国産化をした人たちであります。これはですね、進駐軍あたりが、日本の電話がですね非常に品質が劣るということで、これの品質向上を図るということで、ここにありますアメリカ空軍規格、ミル規格のようなことを日本にその教えてですね、リレーの通信に使うリレーが品質の高いリレーが作れるように指導をしてくれたそうであります。そういう中で立石和馬さんはマイクロスイッチの国産化をやり遂げます。オムロンのスイッチの寿命というのは本当に素晴らしい超寿命のスイッチを作って、マイクロスイッチですとかリミットスイッチですとかセンサーの機械式のセンサーとしては非常に優れたものを作りました。こういうものが我々の飯の種となって現在を作ってくることに大きく貢献をしてくれました。そして立石和馬さんは後に振り返りまして、そういう転換点になったのは昭和30年1955年だったということで、ここを大留元年と命名をしております。そしてここでですね、このサイバネーション、サイバネティックスとかオートメーションとか、また興味のある方はですね、いろいろこういう分野を勉強されますとなかなか面白い分野であります。それからもう一つですね、あまり一般には知られていないんですが、私は立石和馬さん、あるいはオムロンが優れた会社に大きく成長できたのは、こういう未来予測理論、シニック理論というものをオムロンで和馬さんが主導して作られた、こういうものをやっておられたということが、現在のような会社に、世界的な企業にですね、オムロンをしていったんだというふうに思います。バックボーンというものを創業者がしっかりと作ってきておった。
ということなんだろうと思います。シードイノベーション to ニードインピタスサイクリックエボリューション、これの頭文字を取ってシニック理論、未来予測理論というものを1970年に国際未来学会で発表されております。でこれによりますと、まあ、戦後からいきますとですね、手工業社会、そして次が工業化社会、機械化社会、自動化社会、情報化社会となって、現在がこの理論からいくと最適化社会に今あると。まあこういう過程をですね、じゃあオムロンとしてはどういう製品を社会に提供をしていけばそういうことに役に立つのか、これをですねやってきて今日のようなオムロンを作っていかれたんだと思います。そういう製品を我々が使ってきたことによって、我々もこの地域でいささかなりともお客さんの自動化、省力化、高機械の高精度化、高品質化というようなことをお手伝いをさせてもらってこれたんではないかというふうに思っております。これもですね、もう少し詳しいことはホームページにもありますし、またオムロンさんの出版物もあります。そういうところで勉強されるとなかなかこれも面白いと思います。次にですね、工場、そして工場に関わるようなことになるんですが、必ずしも工場ばかりではないんですけれども、三菱重工さんが三原来られたのは戦争が終わる直前なんですね。そして最初は、まあ、軍需工場としてですから車両を作っておられました。で、戦後になってですね、平和産業に転換をしていく中で、オフセット印刷機というものを始められました。フランスのオフセット印刷機メーカーマリノニという会社と技術提携をしてスタートをされたと聞いております。もうこの会社はとっくの昔にどこでしたか、吸収されて、この名称がもうとっくの昔になくなりましたが、まあ悪口を言う人は重工さんが力をつけて世界に輸出をしていけるような実力をつけられた頃に、重工さんの方から聞いたことがありますが、よくもうちが三流のメーカーと技術提携したなというようなことをおっしゃっておりますが、それだけもう追いつき追い越し、世界最高クラスの印刷機を作れるようになられたという、まあある意味その証でもあったんだろうと思いますが、素晴らしい印刷機にしてこられました。そのきっかけは昭和36年に三原で始まったものが最初であります。そして1962年に国産化を行い、スーパービジュというものを第1号その10月に富国印刷というところに収めたとありました。これは三菱の印刷機械20年史にこのような写真とともに載っておりました。当然私も会社におりませんし、つぶさにこういうのを見てきたわけではありません。展示会に行った時にですね、ここに出ておりますこの印刷機を50年後ぐらい、50年にもなるのかな、今からですと40数年前ぐらいになるんでしょうかね、作られたものが現物を展示会で初めて見ましたが、ダイヤ1号機、これは当社も国産化をしていく
そういう中でこの制御盤には大きく貢献もさせていただきましたと先輩から聞いておりますが、こういう作業をやる中、国産化をやる中、またダイヤシリーズを重工さん独自のものを作っていかれる中で、我々も制御技術、制御盤の技術を高めてまいることができました。まあ、これはお客さんあっての我々の現在もこういうことであるんだろうと思います。初めの頃は全て制御盤を作り、三原の工場に収めて機械にセットをし、そしてそれを試運転調整をし、そして一旦バラしてですね、お客さんのところへ持ち込まれて、そしてそこで再度組み立て、そして引き渡しができるまで性能を確認をして、そういう調整もですね、当社のそういうことをやった皆さんが行ってですね、東京都内を掛け持ちで回ったというような時代もあったようでありますが、やらせてもらってまいっております。これはそういうことを評価をしていただいたんだろうと思いますが、この4月に会長になられました三菱重工の大宮社長さんの当時、ビジネスパートナー活動と称して全国の納入業者約300社を東京本社の近くに集めてですね、三菱重工はものづくり革新活動を展開をしてきて、これをビジネスパートナーの皆さんと共に推進をしていかないと、これからの国際競争の中で三菱重工といえども勝ち残っていけないんで、ぜひ協力をしてほしいということで、大宮社長の肝入りでこのビジネスパートナー活動というのが始まったと伺っておりますが、平成の20年から11月の末から12月の初めぐらいにこういうことが開催をずっと進んで参っております。この印刷分野の第1号として当社がこの感謝状をいただき、大変私は感激をいたしました。三菱重工さんでこういうふうに社長さんから直接、我々から言えば重工さんお客さんでありますから、こんなふうにしていただけるなんて思いもしておりませんで、大変感激をいたしました。壇上で1社ずつですね、13事業部門に分かれておりますので、その事業部門の代表に1社ずつ大宮社長から手渡しでいただきました。副賞として MRJ 三菱重工がこれから順調にいけば今年末にテスト飛行をやります、国産初のジェット旅客機、これの精巧な模型をですねいただきました。欲を言えば搭乗券がついておればなと思った次第でありますが、ぜひ早く私は乗りたいと思っております。次がですね、このビンゴ地域における戦後のことでありますが、エポックメイキングな出来事として日本鋼管の福山進出、そしてシャープ LSI 工場の福山進出を取り上げました。これはですね、産業の米と呼ばれる鉄鋼を作っておりました日本鋼管、そして半導体メーカーのシャープが福山でその半導体工場を展開をしていくという、これは大変大きなこの地元にとってインパクトのある出来事でありましたので、
このことについてお話をしたいと思います。ちょっと遡りまして、当社前のところをちょっとお話をしたいと思いますが、皆さんはご存知でしょうかね。日本火薬さんという会社があるんですが、ポートプラザが、日本火薬さんが長らくおられた染料を作っておられた工場の跡地なんですね。で、あそこの駐車場からリーデンローズに来る途中のところにですね、民家がありますが、そのすぐ脇のところにですね、ここは染料黎明の地だという石碑が立ててあります。一度ご覧になっていただければと思いますが、甲斐大三郎さんというこの方は、今で言えば新市にあたる地域だと思いますが、ここのご出身の方なんですけれども、硫化ブラックという染料国産化を実現された方であります。この方が現在の府中市でありますが、当時の府中町に帝国染料製造という会社を起こされました。これが大正4年であります。そして福山には大正6年、まあいろいろですね、染料を作っていく過程では府中ではあまり場所として適さないということで、イルネの、あのポートプラザのところに出てこられました。福山との関係はここからになるんでありますが、当社は先ほど申しました20年代30年代、特に震災復興当時、日本火薬さんの復興に当社から資材を調達をしていただきまして、まあ、近かったということもあるんですが、大変大きな取引を日華さんとはさせていただきました。日本火薬さんはですね、これはあのこの帝国染料製造が、日本火薬さん、当時の日本火薬さんというのは火薬の化けの火薬ではなくてですね、火薬のを作っておった会社でありますが、ここに買収されるんですね。昭和1928年に日本火薬さんに買収を、火薬とまだ字を使っておった、ここに買収されまして、そして戦後1945年にこの火薬から化けの火薬というふうに社名変更をされますが、特にここは繊維産業が盛んなところでありまして、ドイツから大変たくさん染料が入っておったんですが、第一次大戦になりましてピタッとそれが止まって大変な大きな打撃を受けたりした、そういうこともあって国産化が急がれた、こういうことからこの帝国染料製造というのが起こったということもあるんだろうと思いますが、ビンゴガスリーの産地でありまして、そういう染料、そして、生地を作っていくところ、そしてそれを製品化していく、まあ主に作業着として使われておりました。今
まあ、でもこのビンゴ合戦を作っておられるところがありまして、これをなかなか最近の若い人でも似合うようなデザインに変えて、作っておられるシャツとかですね、そういうものも販売しておられるところもあるようでありますが、まあ、こういうのが、まあ、我々が関わる分野としては一番古いところかなと思います。そして、1943年、昭和18年に先ほどお話をした三菱重工さんが三原に進出をしてこられました。そしてこの地元福山には三菱電機さんが来られました。で、当時はですね、昭和18年進出して来られた当時は駅前、天満屋、市役所、あの辺り一帯が福島紡績の跡地でありまして、そこに三菱電機さんが来られて、間もなくですね、爆弾投下機とかそういったようなものを軍需工場となって作っておられて、まあ、空襲で、亡くなってしまったということで、あの跡地を市に譲られたんでしょうかね。どういうふうにして、行かれたかちょっと詳しいことは分かりませんが、三菱電機さんの跡地が、膨大な跡地があったので、駅前に大きな、南に大きな通りができておりますが、そういうことやら開発が、あの一帯が、ああいう形で行ったというのはそういうことだったようであります。そしてまあ戦後は平和産業に変わっていき、石炭電力系、それぞれの家庭、こういうところでもどれだけ電力を使ったかということが計測できる、そういうメーターですね、最近はデジタル式の電子式のものにどんどん変わってきております。で、スマートメーターということが今話題になっておりますが、そういうものも生産をしておられますし、その後にノーヒューズブレーカーというスイッチをここで作って、これは、まだ国内では最大のマーケットシェア、約半分近いマーケットシェアを取る製品を持っておられます。こういうところ、まあ、これもここも当社にとっては大変、我々は三菱電機さんのここで作っておられるその製品も販売もいたしておりますが、またオムロンのマイクロスイッチをはじめとしたそういう制御機器類も大変たくさん使っていただいております。これは何かの機会にですね、三菱電機さんぜひ見学を、すぐそばですからね、行ってみられたらと思うんですが、世界まだどこにもないノーヒューズブレーカーを自動組み立て、ロボットが100台近いロボットが自動組み立てをやっておるラインがあります。これはぜひ皆さんご覧になっていただければと思います。当社もこのロボットには深く関わらせていただいております。まあ、こういうものの後にですね、当社が昭和23年1948年創立をいたしました。そして、1961年、昭和36年に日本鋼管が進出をいたしました。そして、20年ちょっと後にシャープさんが来られるということになります。まずこの日本鋼管に関してでありますが、先ほど競争価格差ということをお話をいたしましたが、そういうようなこともここで大きくまた役に立ったんではないかというふうに思いますが、この時に当社は家電の販売をやっておりました。そして今思えばとてもそんなふうには思えませんが、当時最大、福山で最大の家電の販売店を駅前近く、駅前というか、NTT がありますあそこの西隣の建物を借りてですね、やっておりました。これが昭和37
7、8、9、3年間ここでやる、ちょうどその契約を終えたところでこの福山市に建設交換の第4製鉄所河田社長発表というニュースが入ってまいりました。で、契約を終えたばかりのところだったので、3年間は家電の量販店をやったというふうに市市からは聞いております。この日本鋼管の進出は必ず制御の分野がさらに大きく成長していくことは間違いないと、そういう確信を持ったそうでありまして、残念ながら当時昭和36年この発表があった当時は当社従業員23名でそれだけの規模の家電販売店をやりつつ日本鋼管さん、日本火薬さんはじめ、伝説資材関連というようなものを販売をして、いっておったわけでありまして、2つのことはとても同時にはできなかったので、どちらかを選ぶしかなかったと。そこで家電の販売は撤退をするということで決断をしたと。これが大変大きな当社の成長につながってまいります。まだまだこれから家電は伸びていく、そういう時代でありましたので、それほど大変なことはなく、まあ、どんどんどなたでもおやりになられるような状況だったようですから、我々は制御の方に経営資源を集中してやっていけるような、そういうことになったようであります。それから、昭和39年には、本社を移転をするわけでありますけれども、48名に社員が増えております。倍になっておるんでありますが、どんどん社員を増やして制御に行けるようにして参っておったようです。当時の昭和35年の福山の人口は21万9千人、2009年が47万人で、50年が33万人、平成21年が47万人というふうに増加をしてまいっております。昭和35年と比べますと昭和50年には 1.5 倍、そして平成21年には2倍強というふうに人口が増えてまいりました。後ほどグラフでこれを推移を示します。それから製造品出荷額につきましては、昭和35年が342億円でありました。昭和50年は1兆円に届きませんが9200億、27倍の規模になりました。そして、平成21年には1兆7000億、50倍の工業収穫。その中に鉄鋼が占めます割合は約半分近い状況で、これはあまり今も変わっておりません。そういうことから、週刊誌あたりが福山は鋼管城下町というふうなことを言ったような時代もありました。次にシャープさん、今度は時代がちょうど造船とか鉄鋼のような素材産業が重工長大と呼ばれたような、そういうものがですね、大変不況で苦しんでおるような状況の時でやりましたが、シャープが福山へ出て半導体の生産を始めるという、
そういうことがですね、1983年に福山市と進出の調印が行われました、重工長大から軽薄短小、軽く薄く短く小さい軽薄短小の時代に移り変わっていく、なんか産業の米、鉄鋼からですね IC に全て変わるような、マスコミは言い方をやりましたが、決してそういうことではなくて、新たにまた産業の米としてこういうものが加わってきたというふうに捉えるべきだろうと思います。福山も繊維のそういうところにですね、金属機械関連、そして電気機械関連、まあ三菱電機さんのようなところがあったわけでありますが、特に半導体の、まあものすごく大きく成長したのはですね、ここはマイコンは作っておられませんので、メモリーですね、今皆さんが携帯とかお持ちのフラッシュメモリーというのが使われたりしておりますが、こういうものをここで作られるようになりました。来られた頃は DRAM と呼ばれるメモリーが最盛期の頃でありましたが、なんでここで作られないんですかと伺いましたら、世界でも20番くらいの半導体の規模の工場ではそういうことをやっても今さら膨大な設備投資をやるにはうちには不向きだということで、任天堂さんのマスクロムを作る、こういうことからスタートされて、フラッシュメモリーのようなものをやれるように、まあ DRAM に対抗ではないかもしれませんが、そういうメモリーもやられるようになりました。これはシャープさんには佐々木忠さんという方が富士通の前身の神戸工業におられて、この方を招聘された、これが大きく、太陽電池もですね、電卓についておりますよね、今電池入れなくても使えるような、電卓になっておりますよね。カード式の電卓、こういうものもですね、今多くこういう太陽電池がつけられ、これはもう相当古いものですが、こういうような利用ができるようなことをですね、シャープさん非常に早く始められました。まあ佐々木忠さんがこういう部品の世界、これを現在のようにしてこられる礎を作られた方のように思います。で、昭和45年に大阪万博がありましたが、あの時にシャープさんは天理か千里かというような大きな命題をどう解決するかというような問題があったようでありますが、当社が家電販売をやるのか制御の方をやるのかと悩んだとは規模が違いますが、天理というのは現在もありますが、ここに半導体の研究所、生産拠点を作るか、パビリオンを千里に万博会場に出してやるか、どっちを選ぶかというようなことがその当時あったようでありまして、シャープは2頭は追えない、天理を選ぶ、千里を諦めるという決断をされて半導体をおやりになられたと、そういうふうに伺っております。まあ、どこにもそういう岐路のようなことに立たされた時にどっちを選ぶか、これはなかなか大変なことですが、まあ成功したから言える話だろうと思いますけどね、我々もそうなんだろうと思いますけども、まあ幸いにうまくそういう決断が実った、あるいはもうそれが成功するまで
とことんやるしかないんだということでもあると思うんですね。諦めれば失敗になるんですが、とことん追求していけば、なんとかいったら成功と呼ばれるんですから、やり遂げるしかないということだろうと思います。ここでまあ一つ、製造品出荷額はさっきからさらにですね、昭和60年は1兆円を超えました。そしてここにはリーマンショック後の数値になっておりますので、その前の年2008年はですね、製造品出荷額は2兆円を超えております。そして電気機械器具、これは2008年には3300億を超えております。これだけの規模、60年と比較しますと電気機械器具で 4.5 倍、製造品出荷額では 1.7 倍の大きく成長をしております。これやっぱり時間配分がうまくいきませんでしたね。これがまあ人口の推移ですね。それから従業員数は、これ全体をちょっとこう上の方を見ていただければあまり伸びてませんよね。初めの方は随分伸びたんですが、これは鉄鋼で言えばですね、人をあんまり必要としないような一貫生産体制が取られました。連続鋳造設備はじめとしたものがどんどん導入されまして、扇島の方にここにたくさん川崎から来ておられたんですが、お帰りになって行かれました。オイルショック以降は鉄鋼業ではどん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 従業員数は少なくなってまいりました。電気機械器具はまあ微増といいますか、増えてきておりますね。製造品出荷額もこういうふうに大きくなってまいりました。ぜひ皆さん方に期待するのはこの部分であります。これからを担う皆さんにぜひ頑張ってこれを引き継いでですね、リーマンショックを落ち込んだものがまたまた大きく発展できる国にですねしていく、そういう役割をぜひ皆さん方に担っていっていただきたいと思っております。これは日本の経済成長率の推移でありまして、オイルショックまでがこの高い平均 9.1% の成長をしております。そして、真ん中のところが、昭和49年から平成2年の平均成長率 4.2%、 そして平成3年以降現在まで 0.9% という経済成長率になっております。まさに低成長の時代に入ってまいります。ただ GDP は500兆という大変大きな国の力になってきており、なかなかもう 10% 近い中国みたいな成長は無理だということもお分かりいただけようかと思いますが、こういう低成長時代にいかにこれから日本は日本らしい国づくりをしていくかということになろうかと思います。ここはちょっと残念ながらあんまりご説明する時間がありませんが、ものづくりの玉手箱ビンゴ、イカサー地域における産業発展モデルというのを日本政策投資銀行が発行しております。これはこの地元を理解するの大変役に立つものであります。この当社のこの中にもですね、それが掲載をされております。これもご覧いただければこの地
地域を理解をする参考にしていただけようかと思います。ともかくこういうような特徴ある地域がこのビンゴ福山地域、岡山県西部、茨城笠岡を含んだですね、この地域であります。そして今日私の後福山鋳造の小林さんにやっていただくよりもおいでいただいておりますが、この我々が所属しております広島県東部機械金属工業協同組合、この下の組合員の事業というところをご覧をいただければ、機械金属工業という組合の名前の通りですね、ないものがないぐらい、この組合162社現在所属しておりますが、こういう組合員で構成をしたところで、非常に面白いもの、面白いと言いますか、オンリーワン、ナンバーワンの技術、商品、こういうものをお持ちの企業が大変たくさんある。それをまた支えるサポーティングインダストリーの素晴らしい企業がいっぱいあるということであります。まあこれちょっと規模別に表しておりますが、まあ、50名以下の従業員規模のところが大半になっております。もうこれはちょっと経済レポートにも出ておりましたので省略をいたします。ぜひ皆さん方には大きな夢を持って、そして地道な努力の積み重ね、このことが非常に大事であります。山中先生のおっしゃった言葉でありますが、こういうことを謙虚さ、そして、積み重ねていく努力、これを怠らないでぜひやっていただきたいと思います。クラーク博士のまさに Boys be ambitious ということだと思います。どうも十分時間配分がうまくいきませんで、ほとんど質問の時間がなくなってしまいましたが、もし何かありましたら、どうでしょうか、何か質問がありましたらぜひ聞いてください。恥ずかしくて聞けなかったらこいつに書いてください。これ置いていきますが、皆さんこの中でも関わった人がおられるんではないかと思うんですが、こう福めくと書いてあるんですが、どうやって遊ぶものかよく分かりませんけれども、昨日テレビで紹介をしておりました。書店に行って早速買ってまいりました。なんとかゲームっていうんだそうですが、これ青年会議所の皆さんと若い大学の皆さんで作ったというふうに言っておりましたが、この福山の名所とか産物とかですね、そういうものをこれで紹介をして、福山の良さとか福山を知るのに非常にいいものだそうであります。ぜひ活用して皆さんで遊んでみてください。これは先生、ありがとうございます。置いていきますので。参加された学生さんいるんですか。いたらちょっとだけ手を挙げてもらえます。いない。なんか参加したかったね、こういうのにね。面白いものができております。こういう身近なものから福山を知っていただくのも一つだろうと思います。今のお話ですね、直接関わったことがないからなかなか分かりにくかったと思いますけれども、で今の唐川社長がですねお話になっていただいた内容っていうのは、本当にこのビンゴ地域の経営産業構造の発展をきれいにこう描き出していただいたと思うんですけれども、一度ですねもう一回うちへ帰って、インターネットを探して、で今日のお話と合わせてみてほしいんですね。それで
唐川社長はさらっとおっしゃったんですけれども、三菱重工と のビジネスパートナー活動ってすごくすごいことですよね。でこれは唐川社長のところがどういうようなそのオンリーワンだとかっていうのでこうパートナーを組めるようになったと思いなんでしょうか。当時のことを私はつぶさに見てきたわけではないんですが、昭和何年ぐらいになるんでしょうかね。もう最初からですね、マリノリの図面を持ってこられて、要するにシーケンス制御の図面なんですね。で持ってこられた方も、また三菱重工の三原にはですね、保全部門は電気の保全部門があって、電気の分かる方おられたんですけれども、シーケンス制御をやるようなことはここにはなかったんですね。ですからその図面がなかなか読めなかったらしいんですが、当社にその図面のシーケンス制御が分かる社員がおりまして、まあこういうこともきっかけになったんではないでしょうかね。そういうことで最初からフランス製の製品を国産化をしていく、電気の部分については全面的に当社で携わらせていただいたということですから、現在までずっとですね、万葉印刷機の制御装置を今は 100% 当社で作らせていただいております。ただまあ今大変売れない時代になってまいりまして、工場を倍増したんですが、まあ、両備さんの同じようなものもやらせていただいておりますので、工場は大変暇になってまいりました。印刷機そのものはまあピークの3割まで回復しておりませんね。これは他のものをやることによって埋め合わせて今行ったりしておりますが、まあ、そういう工場で今やっておりますようなシーケンス制御ということを非常に早く当社の社員がやれるようになってきたということが一番のきっかけではないかと思いますね。皆さんぜひですね、自宅へ帰って今社長のおっしゃったシーケンス制御っていうのをグーグルしてちょっと考えてみてください。非常に面白いものが見つかってくると思いますので、ぜひ。制御の中ではシーケンス制御というものが最もたくさん使われております。まあ、身近なエレベーターはじめとしたですね、基本にはこういうものが使われてコントロールがやられております。身の回りには非常にこれがたくさん利用されております。あえて解説しませんので、ご自分で調べてみてください。多分文系の我々もですね、絶対に理系の一部、ほんの一部でいいから知ってると、将来皆さんが会社に入って、よそのところに営業として働いて入っていくときに非常に役に立つ。でむしろ文系の人がそういうのを知ってると非常に働きやすいって僕は思ってるんで、ぜひ自分で勉強してくださいね。でさっきこれですね、大きな夢を持ちてる。あまり文系理系って関係ないですよ。専門は、本格的な専門はこれからやっていくところで勉強をしていく、その基礎を身につけておればどんな方向へでも行けます。これからはまた大変大きな変化をしますから、習得していったんではもう遅いんですね。ですからあんまりそういうことは気にしないで、今は基礎の勉強を徹底的にこの4年間大学でですね、勉強をして社会に出て、出たら勉強しなくていいんじゃないですか。出たらもっと勉強しなきゃいけないです。どの分野行ってもです。ですから大いにエンジョイしながら大学生活も過ごしてください。出たらもっと勉強だという恐ろしさを感じていただければと思うんですが、それとですね、7月7日の日曜日だったと思いますが、東京大学の藤本隆弘先生が福山においでになられて講演されます。これは日曜日だったと思いますのでね、
文系の、この方は文系の方ですが、ものづくりの研究者です。もう今日本の第一人者と呼ばれる方であります。この方は今本も随分出ておりますし、まあ生のお話を伺うのが一番いいんではないかと思いますから、まあ、ぜひ皆さんも、これは何ですか、あの駅前のもう一つの大学の方の建物で、あ、じゃあニューキャッスルでやられるようになっておったと思います。これちょっと主催者がどこだったか思い出す、藤本隆弘先生というと、僕は、まあ、できるだけ地元に来られたら聞きに行くようにはしてるんで、そのことしかちょっと今頭が残ってないんです。これは私の方でちょっと調べて後でどっか掲示板に出してきます。ということでちょうど時間になりまして、本当にどうもありがとうございます。あの最後盛大な拍手で終わりたいと思いますので、どうもありがとうございます。ご清聴ありがとうございました。いや、質問恥ずかしくて聞けなかった人はここに質問を書いておいてください。皆さんの生の、文字でそのまま差し上げますので。で、ワープロで打ち込んでもらっても構いませんけれども、一応この紙で出してください。後でまとめやすいものですからということで、来週集めますので、この2冊は今3冊かな持ってきておりますから、渡辺先生のところ置いてまいりますから、興味があればご覧になってください。ありがとうございました。